さんに一言は、もう一回されるかな、ごめんなさい、ごめんなさい、美味しいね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 、じゃあ、頑張るんですか、さすがおさらじ、フライヤーして普通にサーブね、行きましょう、はい、はい、はい、邪魔な気がするな、ここでまた対決するの？構想。え、3人一緒にいる？はい、あ、いや、ためためです。はぁ、ちょっと待って、さっき自分が全員で言うって言ったじゃん。あ、いいから言ってないと思う。あ、じゃあ、俺、役割決めましょうよ。75〇〇プロ、おい。75〇〇プロジェクトとは、俺が言いますよ。じゃあ、俺がしか用意。じゃあ、何なんですか？いや、あとは全部。でもさ、俺がじゃあ75〇〇プロジェクトとはってこう、結構元気よく言うから、あとちょっとなんか普通の説明言ってください。どうせな、全部言うもん、お前は。俺も俺らも。そしたら分けよう、そしたら分けよう。分けましょう。タイトル言う人、タイトル、元気よく言ってください。で、これも元気よくお願いします。僕っすか。で、じゃあ開幕戦は西君の。開幕戦も一番勢いある感じで。開幕戦は勢いある感じ。普通ですから、全部普通ですから。開幕戦は何て言うんですか。大分銀行ドームで。皆さん。はい、じゃあ。75〇〇プロジェクトとは。今年のシーズンパス目標7500席を達成すると。サポーターの皆さんへ嬉しい特典がプレゼントされるのである。開幕戦は FC 東京です。大銀通りに来てください。もう一回、もう一回、もう一回、もう一回お願いします。じゃあなんでやるか、なんでやるか、あ、そうしないとバランス取れないですかね。あーる、でやるからですか。でやる。開幕戦は FC 東京です。大銀ドームに来てください。ありがとう。